こんにちは。バイオリニストの小川京子です。今回私はポーランド音楽出版社が行っているショパンの国の音楽というプロジェクトに参加するためポーランドの都市クラクフにやってきました。このプロジェクトはポーランド作曲家の作品の中から教育に適したものをご紹介するというプロジェクトです。今回はショパン作曲ノクターンエイヘ単をご紹介したいと思います。 ショパンは1810年生まれ、ポーランドを代表するピアニスト、そして作曲家です。ピアノの詩人と言われ、美しい旋律だったり、半音階を用いた和製法、旋律で、ピアノの世界を切り開いた人物でもありました。残念ながらバイオリニストは弾く機会が少ない作曲家ではあるんですけれども、私自身、オーケストラなどで演奏した際に、 美しい旋律だったり、故郷を思う愛国心だったりで、本当に心を打たれる作曲家です。ポーランド音楽出版社では、バイオリニストもショパンを楽しめるように、バイオリンとピアノに編曲したピアノ作品を出版しています。そして今日はその中で大変有名なノクタンを演奏したいと思います。 ノクターンというのは日本語では野草曲という風うに呼ばれていてこの作品は映画戦場のピアニストなどでも用いられて大変有名になって,なっています三部形式という形式で最初の部分と真ん中の部分そして最後にもう一度最初の部分が出てくるという三部形式となっていてとチスモールというあのとてもこう暗くて痛みを感じるような 最初の、えっと、第1個の部分と、真ん中の部分は、えっと、蝶々に変わりまして、R1 になってとても明るい曲調となります。そして、バイリンのテクニック的には、重音だったり、音階をたくさん使いますので、そういったトレーニングの一つにもなると思います。また、この作品は、ミュートというものを用いて演奏します。 ミュートはバイオリンの音、音色が少し変わったり、あと少し音がこう、こもったような音色になるので、この歌にはぴったりな、あの、編曲となっていると思います。それでは最初の部分を少し演奏してみます。 この最初の部分ではテーマが2回出てきますけれども1回目のテーマより2回目のテーマの方がこの音階の要素が加わってより感情的になっていますこの音階の部分はこう書いてあるリズム通りに弾くのではなくてと揺れを持って動きを持って演奏するとより感情的に弾くことができます それでは、次のパート中間部に参りましょう。<music> こちらの部分では、最初、エイヘタンチョウ、チス、モールだったんですけれども、突然、エールは、歩調調に転調して、突然、こう、明るい光が差し込むような作品になっています。また、この中間部、たくさんの転調があって、それを学ぶこともとても大切です。最初の部分は、エールワンの響きで、次は、 アードワーになります。そして次は、フィスモール。そして次は、フィスモールの響きに変化します。またこの曲の、またこの中間部の最後では、 この最後の突然のギスドアへの転調は、こう、大変幻想的で、儚い夢を描いているような、そんな、あの、雰囲気を出す、本当に、あの、素敵な転調だな、っていうふうに思っています。それでは、最後、三つ目の部分に参りましょう。三つ目の部分では、最初に演奏したテーマを、より感情的で、より、こう、たくさんの音階を使った、 あの風に、あのー、アレンジされています。それでは少し最初の部分を演奏してみます。 このように、すごく1オクターブも上がってそこから下がるというふうな音階になっていまして、この曲の中ではすごく難しいパートなのではないかなというふうに思います。この上がる、1オクターブ上がる際は、指を大きく上げな、上げることなく、このようにスライド、 させて演奏すると良いでしょう。また、このオクターブを上がる際に大きなクレッシェンドが表記してあります。このクレッシェンドをこうより効果的に出すためには、ビブラートの量を増やしていく。そして弓のスピードを上げていく。そのことでより効果的にクレッシェンドをすることができます。このような感じです。 また44小節目からは「アパッショナート」と書いてありまして一番とても感情的な部分なのでビブラートを早くビブラートを早くそして弓をしっかり吸い付けて演奏するとアパッショナートの,あの雰囲気をより出すことができます。 また48小節目はこうピアノらしい音階になっていますが、この2拍目、3拍目に入っている細かい音符は弓をあまり押さえつけることなく演奏するとこうピアノらしいアルペジオ音が弾くことができると思います。このように。このように弓を少し浮かして、 腕を少し上げて美しい音階を演奏するように心がけるといいと思います今回取り上げたこのノクターンの他にもこのポーランド音楽出版社から発売されているこの本の中にはマズルカだったりこうショパンの有名な作品をピアノとバイオリンで演奏できるように編曲されています ぜひバイオリニスト皆さんにもこのショパンの音楽を楽しんでいただけますよう。この楽譜をぜひお手に取ってみてください。